こんにちは。唐突なショールーム配信です。こんにちは。おはよう。すっぴんでごめんね。今日は前座に出させていただくので。あ、びっくりしたよね。だよね。びっくりしたよね。おはよう。ちょっと時間があったので配信をしております。さっきお風呂入ってきて、あ、おはようございます。あ、ちょっと待って、私の洗濯物が映ってますね。さっきお風呂入ってきて、私は朝から本当に朝から素晴らしいことをたくさんし、あ、ちょっと頭が回ってないんですけど、本当に朝、まずお風呂に入った時点で偉いじゃん。その後に洗濯物をね、いつぶりかわからない洗濯物を干しました。洗濯物をしてお家の掃除をしてゴミを片付けました。そして、ありがとう、何これ、ソフトクリーム、ありがとう、ありがとうございます。あ、そう、いつぶりかちょっとわからない。あ、そうなの、バズタイムズさんになんかで出ていたので、ちょっと私もびっくりポンって感じなんですけど、おはようございます。びっくりなんですけど、私もなんか本当に完全にオフって感じ、完全にオフすぎた私なので、ちょっとあまり見ていただきたくはないんですけど、まさか使われると思ってなくて、普通にびっくりしていて、そう、ハートありがとう。日向祭りの映像見てくれましたか？そう、昨日までだった。昨日の、ん？昨日って金曜日だよね。昨日の正午まで日向祭りウォッチングが見れたんですけど、なんか配信するの久々な気がする。すっぴん耐えられないよ。フォローありがとうございます。ソフトクリームありがとう。今日行きます。え、本当に？ありがとう。ぜひ名乗ってください。顔と名前を一致させたい族の人間なので。何これ、食べて。え、これ今何のあれやってるの、何のイベントっていうか、何なんだろうこれ。ありがとうアイス。そう、ピンクとピンクです。サイリウムは今日も全座昼夜で、そう、夜は美晴さんの生誕祭があるので、ぜひ、うん、来られる方は楽しみましょうっていう感じ。ハートありがとう。猫耳、そう、猫耳、ピンクの、たまたまピンクの猫耳だったからめっちゃ嬉しくて、それがピンクの猫耳をつけました。エッサも緊張するけど、日向祭りがすごい緊張した。朝って頭回ってないからさ、なんかすごい変なこと話しそうで怖いんだけど、なんか角度おかしくない？大丈夫か？何これ、お茶みたいな、紅茶みたいな、ありがとうございます。おはよう、アイスありがとう。あ、DMM で見て、ありがとう、DMM で見てください。なんか私髪の毛がさ、切りっぱなしだから、こうアイロンとかヘアアイロンとか何も今してない、本当にドライヤーしかしてない状態だと、なんだろう、ストンってしてるんだよね。ただ切ってやるだけなので、ストンってして。
おはよう。そう、新潟駅にそう完全にオフの状態で行っていたら、オフっていうかその後まあお仕事っていうかあったんですけど、そうリリカさんと遭遇してびっくりしました。私も普通にもうそう、あの私もそのバズタイムズの見たんですけど、なんかエスカレーターエレベーターエスカレーター降りてる自分が完全にオフすぎてびっくり。これは完全にオフすぎた。マジですっぴんだったし、そうマジでレッスン着すぎて。そう、日向の2人メロメロやった。本当ですか。また出たいですね。劇場でお会いしましょう。待ってるね。そうメールね、今日も前座頑張りますよ。ミリーちゃんだけ押してもいいですか。もちろん。おはよう。ひのちゃん昨日歌唱力の収録してきたみたいだけど、ミリーちゃん、そうみんな、みんなっていうか私も歌唱力の予選、そう歌唱力の予選の収録が昨日あったのでしてきました。そしてねその後にサホとモモカとねラーメンを食べに行った。そう歌唱力ねの話もまた配信でさゆっくりしたいなって思うんですけど、そうメールとかにはちょっと歌唱力の話をメールとかにはちょっと書いたので、メール取ってくれてる人はきっとちょっと何歌ったかとかね見てくれたとは思うんですけど、すっぴんだとバレない。どうだろう、わかんない、バレるかもわかんない。でもうんマスクしてたけどすっぴんでもバレたね。おはよう配信しててびっくりだよね。びっくりだよね、私もびっくり。前にバスセンターのカレー食べてた隣に安藤さんいたことある。そうなの。キルキル感ゼロ。そうキルキル、全くキルキルではなかった。全然頑張ります。おはよう、ハートありがとう。おはようございます、早くから配信お疲れ様、ありがとう見てくれて。おはよう、七束ありがとう。課題曲は私は伊藤優奈さんのエンドレスストーリーという曲を選ばせていただいたんですけど、知ってるかな。そう第一希望で歌いたかった曲でそれが通ったので歌わせていただきました。明日の昼公演、明日、そっか私明日いないんだな。楽しんでね。ラーメンいいでしょ。おはよう、歌唱力のお洋服可愛かった本当に。白のワンピースを着たの可愛いでしょ。さっきも盤面変身したところでした。ありがとう、見とくね。あとでまだメール見てなかった、見て放送楽しみにしてください。ファンの人は見かけてないですね多分。から私が気づいてないだけで見られてる可能性もあるけど、そう。おはよう、上野今日来るの。メールで見て聞いたんだけどめっちゃいい曲。そうでしょ、本当に聞いてほしいマジで。でも本家さんが本当にうますぎるから、でも本当に
なんか初めて歌唱力に出させていただいたから、すごいなんかなんだろう、いっぱいすごい緊張しちゃって、本番昨日リハの一回リハーサルで歌えたんだけど、その時からすっごい緊張しちゃって、 100% 出せたかって言われたらそうじゃないんですけど、まあでもなんだろう、うん、そんなに大きな失敗とかはなかったし、めちゃめちゃ音外すとかもなかったかなっていう感じかな。やばい、めっちゃお腹空いてる。メリクリ。そう、エンドレスストーリー、そう、新潟でメール2日溜まってる？嘘ちゃんと見たよね。おはよう、おはよう、ハートありがとう、アイスありがとう、サムギョプサル、おはよう、おはようございます。何時？7時15分くらいまでやろうかなと思っています。そう、いい曲でしょ、本当にいい曲なの。今日来られる人どのぐらいいるんだろう。流れ星ありがとう。そう、めちゃめちゃいい経験になりました、本当に。そういう歌唱すごいさ、自然光で私の肌がテカテカしてるの分かる？化粧水をさ塗ったからさ、すっごいテカテカしてるんだけど夜だけ？夜行くよ、夜行きます。おー、みんな夜生誕祭があるからね。おはよう、艶がある今日は休日出勤で昼やるとも行けないです。頑張ってね、ファイト、ファイトだよ。赤ちゃん肌。お仕事なの？目がね、すっごいしょぼしょぼしてる。今日はセブンのピザマンかまそうかめっちゃ悩んでて、どうしたらいいですか。私セブンのピザマンかますと朝から胃もたれになるの。でも前座の日は朝からセブンのピザマンをかましたいから、どうしようかなって思ってて今日昼夜なの？知らなかった。やったね、ゲームムで美味しいよね、ありがとう。おはよう食べたいものをね、食べていすぎてて逆にちょっと最近やばいから、ちょっと控えなきゃなとかちょっと思ったりしてるんですけど。前髪やばくない？まあ、来たいよね早く。18時半開演だったらいけた？土日だからね。おはよう。ピザマン、そう、私のチャットとか見てたらわかるって思うんだけど、ピザマン、セブンのピザマンを朝からかましがちなので、そう、まあ、まああれ太るんだよね。でもおはよう、夜公園行くね、ありがとう、待ってるね。ぜひ皆さんピンクとピンクのペンライトをフリフリしてくれると嬉しいです。15分経った、あと15分やります。
ピザマンワイト半分こいいよ。ピザマン半分こしたら私がチーズ多い方をもらうけどね、当たり前に。アイスありがとう。おはよう。ピザマン売り切れてたら第二希望は、ピザマン売り切れてたら買わない。肉まんはそう好きだけどそんなに食べないか。ピザマン売り切れてたら買わずに帰ります。フジェタン祭も全然ありますよ。あります、全然あるから、ぜひ楽しみにしてってください。あとぜひお出迎えでなんちゅうかですとか言ってください。名前がショールームのなじかですとか言ってくれたら一致すると思う。今日もメロメロにしてください。ぜひ待っております。俺が中身でメリタン外があやだキモいコメントがある。なんか同じこと言ってる人いるんだけど、オタクの脳内ってみんな同じなの。車に乗ったら配信してるの聞いてた。私もなんか気まぐれで配信してるから全然中身ないので、この配信は全然見れる人だけ見てくれていいんだけど、ちょっと時間があるから配信しようかなっていうノリです。おはよう。うんふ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 ん。カレーマンか。カレーマンあんま食べないな。ピエンついてるから今度食べるね。アンマンは、アンマン食べるならアンパンマン食べたい。ピンクピンクペンライト用意しとこう。ぜひ、ありがとう、見つけるね。わいたちの脳内ほぼ一緒。オタクの脳内って一緒なのかな。ミリさんはショルもないし、ありがとう見てくれて。なんかメールの返信でさ、すごいチャット撮ってる人とかにしか分かんない話しちゃうんだけど、チャットに送った動画かわいいってめっちゃみんな言ってくれてすごい嬉しかった。あれなんて話してたか私も覚えてなくて、実はすごいバッチリメイクの私って感じ。そうバズタイムズ出てたんだ。あとありがとう。なんか久々に配信してる本当に。おはよう。何の話しようとしたんだっけ。メリちゃんの配信の気配を感じ3時半に起きました。嘘だ、本当に早くない？朝配信びっくりです。私もびっくり。私が朝配信してることにびっくり。びっくりです、びっくりびっくり。ちゃんとみんななんか来てくれて嬉しいんだけど。あとありがとう。おはよう。そう今日もね全然頑張ります。やっぱ同じ話何回してんの。そう今日も頑張りますっていう感じで頑張ります。見てね見ててねって感じなんですけど、お出迎えも出るので、お出迎えもぜひ
てください。話そうね。あ、これから新幹線に乗るので今日の前座楽しみにしてます。気をつけてね。気をつけてねっていうか、新幹線だから事故ったりとかはしないか。また後でね。そう、朝苦手なの私、夜行性すぎて。朝結婚、朝は結婚したくないかな。朝メリーは絶品。なんか食べ物みたいに言わないでくれない私を。実は前から配信こそり見てました。本当にありがとう。昨日のメール見てたら配信通知来たので、もう運命感じた。そうなの？それは運命すぎるかも。運命じゃん。そう、この配信終わったらまたメール送るね。通知見てメリー配信だと思っておきました。ありがとう。おはよう。キュルン、キュル朝配信。予約者ミスそう。キュルキュル、そう、キュルは今日はキュルキュルに転座します。ん、何言ってる。キュルキュル、今日もキュルキュルな感じで。ん、ちょっとよくわからないんですけど、なんか最近ハーフツインの高さをメイクさんとかと相談して、もうその時によって変えてるんですので見てください。今日仕事頑張ります。頑張って。3時間あと、え、待って、あと3時間で3時間なの、やば。あと3時間でさ、みんなに会えるんだ、やば。アイスありがとう。おはよう。最近ゲリラ配信しがちだわ。髪型もキュルキュル。そうだね、ハーフツインだからね。ハーフツインってキュルキュルなのか。あ、おはよう、メリー様。最近また推しが増えた。いい、そうなの。3時間、それな、3時間とかすぐすぎて、なんかしてたらあっという間に3時間なって過ぎちゃう。あ、昼公演 DMM で見てるね。ありがとう。見ててね。はじめまして。おはよう。あと3時間でお出迎えやばいよね。何番目か分かんないけど、どっちにしろ3時間ぐらいだからやばっって感じ。あ、やだな、すっぴんが可愛くなくて画面見るの耐えられなくなってきた。ハフツインはキュルキュル。前座までに仕事終わりますようになって、終わって、お、終わって、頑張れ。最短なら3時間後。確かに10時、ん、そっか、10時からだっけ、お出迎えって。12時開演だよね。可愛くない、ありがとう。優しい世界すぎていいね。たまには配信つけるのもいいなって感じです。あー、アイスありがとう。メリちゃんと話したいんごね。そうだよね。そうだ、うん、そうだごね。ちょっと、もうやだ、だだ、朝だから何言ってるかわからないです。すごく可愛いです。
ありがとうございます。眠いです。可愛すぎるから目覚めました。本当に私は寝そうだけど。おはよう。おしゃべり会したい。それな、おしゃべり会したい。朝だから、そう、もう何でもかんでも朝だからって言っちゃう。そう、朝だから眠たいし、朝だから口が回らないし、ちょっと朝だから何を話してるかちょっと自分でも分かっていません。でもお出迎えの頃にはちょっと多分目が冴えてると思う。髪もメイクもしてるから。久しぶりにメリちゃんの配信見れてよかったです。ありがとう、来てくれて。合わせようとしてくれてありがとう。全然だよ。ピンクのペンライトありがとう。握手会したいよね。おはよう。ふわふわしてるよ。もうそろ終わろうかな。自然光でお出迎えされたい。自然光でもお出迎えはね、一生無理な気がする。一生っていうか無理だね。そう、あれがウルトラ何お出迎えの頃にはキュルキュルになってると思います。かわいい、ありがとう。おはよう。受付に窓作ったらさ、自然光でできるじゃん。ラブラの前までお出迎えに来てください。来たいけどね。おはよう。楽しみ、今日。今日っていうか、いつも前座は楽しみなんだけど。そう、今日出たら、また次の前座はいつかまだ分かんないので。今何時ですか？今何分ですか？誰か教えて。20分になったら終わろうかな。あと5分したら終わるね。ありがとう、教えてくれて。ここ数ヶ月劇場公演見ていないのですが、前座の曲は何ですか？前座の曲は、これはどうなんだろうね、言ってもいいのかな、わかんないんですけど、内緒です。来てのお楽しみっていう感じですかね。まあ調べちゃったら出てきちゃうと思いますけど、うん。楽しみって感じです。あ、今日のは内緒だけど、ハルコのうちはミレちゃんに見せた。見たい。エスありがとう。前座で会いたい。頑張って。ありがとう。頑張るね。まあわかるよね。まあわかるよねって感じなんですけど。そう、まあ内緒ってことです。普通人数で推測。
え、それな、私がオタクでも絶対できるもん。そう、 DMM でも見れるので、おしゃれ、ありがとう。エンドレスストーリー全然でちょっと歌って、歌いたいけどね。無理だよね。あの放送29日か30日どっちかで放送されるので、まだどっちで放送されるかわかんないけど、どっちも見てください、ぜひ。26ね、出れるかな、わかんない。今月は確か26、ん？いつだっけ？26と29だっけ？違う？出てたよね。一人前座？一人で前座出るってなったらさ、何するんだろう。夢でキスミーとかしたいね。そう、食べてありがとう。何気にチャットも撮ってるの楽しみにしてる。え、そうなの、ありがとう。チャットね、私のチャットなんかよくわかんないって思うよね。ちょっと何を送ってるか私も分かってないんですけど、気まぐれな感じで送ってます、チャットは。ありがとう、撮ってくれてるの嬉しい。あと3分、ありがとう。そう、新潟で収録してよ。壇上読もうかな、激アツ。え、ロマンスかくれんぼいいよね。夕暮れ帰り道、あー抱いてやっちゃう。え、ワルキー、ワルキーじゃん。虫バラは私うまく歌える自信ない。じゃあ壇上読みます。ちょっと脳内が回ってないので、今日はちょっとちょっと内容薄い。13位真っ白、あとチームサニーさん、ありがとう、朝から見てくれて。12位かつ NGT48 箱押しさん、ありがとう。かつやくん、ありがとう。11位たかみさん、ありがとう今日も。10位みーさん、ありがとう、夜待ってるね。9位さかけんさん、ありがとうございます、ありがとう。8位たつやくん、ありがとう。やばい、目がしょぼしょぼする。7位ビッグラブ子さん、ありがとうございます、ビッグラブ。うん、男女変わっちゃったね、そうだよね。7位ひよりげたさん、ひよりげたさんじゃん。やっほー、元気。はい、ありがとうございました。ありがとう。6位高見さん、上がったね、おめでとう、ありがとう。ちょっと待って、本当にやばい、本当に頭が回ってなくて、本当に何言ってるかわからないんだけど。こう、ゆきくらげさん、ありがとうございます。くらげ。4位ラーメンマン、あとメリちゃんたち、ありがとうございます。やっほーラーメンマン、メリは眠いよ。3位東郷、ありがとう、今日会えるの楽しみにしてるね。ひりょうる待ってるね、気をつけてね。2位がステラさん、ありがとうございます。やばい、本当に頭が回ってた、ありがとうステラさん。ありがとうね。1位が堀巻バーガーさん、ありがとうございます、ありがとう。堀巻バーガーさんは返信を数えてるのがかわいい。というわけで終わります。なんか配信したら眠気覚めるかなって思ったのに、逆に眠くなるっていう、ちょっと意味わかんないんですけど。あ
ありがとうございました。前座昼夜出るので来られる方は楽しみましょう。来られない方は DMM とかで見てください。ぜひ見てね。メール送るね、チャットも送るね。配信見てくれてありがとう。頑張ります、頑張ります。今日も今日も今日とて頑張るのだ。ありがとうにだ。バイバイバイバーイ。アラームが鳴ってる。バイバーイ。